これは。フーガと言います。技術士を乗せ空を飛ぶ乗り物です。空を飛ぶ？空を？こんなものを一体いつから？レティシアは知っていたのか？はい。すまなかった。あの時わしはろくにお前の話を。こんなものに国の命運をかけようなんて奴の気が知れん。もともと兵器として考えたものではないんだ。使い物にならん。ニルベス側ではレビタス席の運び出しの準備は整っているはずだ。カナスとやらが攻めてきた時の船もある。コトから一隻出して二隻で戻ればなんとかならんか。その船の指揮は誰がやるんだ？私が行けばよい。ニルベスに着いた後の指揮も私が取れば話が早いだろう。危険すぎる。お前がそこまで王国に義理立てする必要は。今オーシディアスの危難を見過ごせば間を置かず帝国の牙はニルベスに迫る。私は友の危難を見て見ぬふりするほど腰抜けではない。わしのかつての不徳と失態を許してくれるのか？陛下は乱世の寛容たる器ではないが、国とは人であることを理解しておられる。私はあの時の陛下が人事を尽くしたことを知っている。それが及ばなかったこと、罪ではない。もちろん働いた分の見返りは求めるぞ。差し当たってミダスの名誉回復だ。だとしても変換装置の調整だけはどうにもならん。最低限の効率を得る方法を見つけるだけでもどれだけかかるか。荒削りですが美しい気候です。この機体でこの星の空を飛べればとても気持ちいいでしょうね。お前はまた。この国の空を守る手伝いをさせていただけませんか。帝国の力をこれ以上この世界に広げてはならない気がするのです。どうするってんだ。ニーナさん、石を見せていただけますか。現状の気候に適合し実用に耐えうる紋章出力を発揮する必要があります。調整に要する時間は最長で10日ほどと見込まれます。相変わらずふざけてんな。それでも10日か。それだけの時間を稼ぐ方法はあるのか。あります。捕らえられている間ネアンから提案されました。レティシア、待て。それは。他に手がありますか、お父様。いや、だがしかし。バイル帝国皇室は私にゲラルト皇太子への腰入れを求めています。私はそれに応じようと思います。結婚するってことですか。はい。二国の第一後継者同士の婚礼となれば十分な準備を整える時間が稼げるでしょう。ベルトランド大佐、バルダーの帝国軍に特使を派遣してください。レティシア・オーシディアスはゲラルト・イルバイル皇太子との結婚の申し出を喜んで受けたまわりますとの書状を持たせて。ところでテオさんは本当にビープスと言ったのですか。ええ、あの角を持った青白い肌の者たちがそう名乗ったと。銀河連邦所属の惑星に同じ名の星があります。連邦が帝国に介入してるってことか。まだ断言はできません。今のところあの3人の姿しか見えませんからね。私たちと同じ状況だったりとか。彼らも何らかの理由でこの星にやってきた遭難者で帝国に召し抱えられたと。現状では全て推測の域を出ません。私が先方で腰入れの準備をする間に探れることは探ります。帝国がお前を自由に歩き回らせるとは思えんがな。第一お前に
星の世界のことなんかわからんだろう。俺やエレナが従者としてついていくってのはどうだ。ネアンを警戒させるだけだと思います。私ならどうですか。え、ネアンさんやビープスにとってデバイスさえ持ってない私は、この星のことを何も知らないただの元捕虜です。クロエさん、向こうだってこっちが何もしないなんて思っていないでしょ。私にもレイやエレナさんがお世話になった恩返させてください。わかりました、よろしくお願いします。マジかよ。どうやって調査したことをこちらに知らせる。知らせる必要はありません。フーガの初陣は私とクロエさんの奪還作戦となります。その時私とクロエさんが持ち帰った情報をもとに最後の戦いを始めるのです。皆さん、どうか私と共に戦ってください。ゲラルト皇太子殿下に敬礼。オーシディアス王国の勇士たちよ、大義である。こたびのことで両国は悲劇の歴史を乗り越え、輝かしい平和への道を歩むこととなるだろう。レティシア・オーシディアスです。ベランジェ。婚礼の儀の日取りは追って特使を派遣しお知らせしよう。レティシア王女殿下に敬礼。では行きましょう、クロエ。はい、レティシア様。気をつけろよ。レティシア殿下、表を上げよ。美しくなられた。ゲラルトは下方者よ。恐れ入ります、皇帝陛下。ゲラルト殿下の妻として恥ずかしくないようバイル帝国に身命を尽くすべく参上いたしました。よい、無理をするでない。え、そなたはまだ若い。我が妃タチアナも嫁いだばかりの頃は毎夜人知れず泣いていたそうだ。この城を我が家と思えるようになるまで10年かかったと言っておったわ。故郷を忘れる必要も、帝国に忠誠を誓う必要もない。今日よりそなたもわしの娘だ。いずれそなたがこの城を自分の居場所と思えるよう力を尽くそう。もったいないお言葉にございます、皇帝陛下。さて、堅苦しいことはここまでだ。長旅で疲れておいでだろう。ゲラルト、未来の皇太子妃を部屋へ案内せよ。旅の疲れを癒してもらうのだ。陛下、案内ならば私が。ねえや、良いのだ。ゲラルト、失礼のないようにな。御意に。わかりました。しばし歩く。時に従者殿の名は。ああ、クロエ・キャナリスです。ではレティシア殿下、クロエ殿、参ろうか。はい。当面はこの部屋がレティシア殿下の部屋となる。
クロエ殿の部屋も隣に用意した。恐れ入ります。本来ならば歓迎の宴を催さねばならんのだが、この情勢だ。礼儀を書いていることは承知だが、お許し願いたい。いえ、お気遣いなく。明日はささやかながら祝宴を催す予定だ。今宵はゆっくり旅の疲れを癒すとよい。何か必要なものがあれば部屋の外の騎士に何なりと申しつけてくれ。私、もっとひどいことになると思ってました。あの、皇帝陛下もゲラルト殿下も嘘は言っていない感じがします。どうします？今は休むことにしましょうか。そうですね。あ、そうだ、夕食のお毒味とかどうしますか。一応基本的なことは習ってきました。ここまで来て小細工をするとも思えません。一緒にいただきましょう。ああ、そうですか。なんでちょっと残念そうなんですか。クロエさんも作戦の要の一つなんです。お互い体力は温存しましょう。わかりました。長い戦いになりますから。素敵な品ですね。レティシア殿下、ゲラルト殿下がお越しです。お入りください。失礼する。父上がお呼びだ。玉座。承知いたしました。クロエ、行きましょう。はい、レティシア様。ついてまいられよ。朝早くに呼び立ててすまぬな。婚礼の儀の日取りと場所が決まった。7日後バルダー大聖堂だ。7日後ですか。オーシリアスにも特使を派遣し合意を得た。このような時期だ。両国の講和と永久の平和のためにめでたいことは迅速に行う必要があるだろう。ついてはレティシア殿下にもすぐに準備に入ってもらいたい。私の準備と申しますと。結婚式の主役は花嫁ではないか。その花嫁を美しく彩るドレスを急ぎあつらえねばならぬ。しかし7日でドレスを作るのですか。それには考えがある。そなたが思い煩うことは何もない。安心せよ。両国の平和の象徴となるにふさわしいドレスを用意させる。差し出がましいことを申しました。仕立ては明日より急ぎで行う。今宵はレティシア殿下の歓迎の宴だ。帝国の貴族も皆美しき未来の皇太子妃と近づきになるのを楽しみにしておる。下がってよい。7日でドレスってちょっと信じられないんですけど。怒るところはそこなんですか。失礼いたします。今宵の歓迎晩餐会のためのドレスが届いております。従者殿の分も。え、私のも。差し当たっては帝国社交界に繰り出す必要がありますね。クロエ、受け取ってください。わかりました。昨日は疲れましたね。私も晩餐会は未だに好きになれません。よく頑張りましたね。レティシア殿下、よろしいか。ゲラルト殿下、何でしょうか。婚礼のドレスの件だ。城下の仕立て屋に話を通してやる。レティシア殿下をお連れしドレスを準備させようとの父上のご指示だ。城下の仕立て屋。ゲラルト殿下がお連れくださるのですか。安心されよ。
私も腕には覚えがあるし、それに少しは外の空気を吸った方が二人とも気分が晴れるだろ。はい、承知いたしました。参ります。待っている。準備ができたら出てこられよ。今はおとなしくついていきましょうか。そうですね。ゲラルト殿下の心象を悪くするといけませんし。では行こうか。よろしくお願いいたします。二人が王国民だからといって城下で危険が及ぶようなことはない。安心なされよ。はい、ゲラルト殿下。では行くぞ。民の数が少ないだろう。そうでしょうか。私にはよく。オーシディアスやニルベスへの侵略を始めて以降、国内経済は大きく傾いた。もともと乏しい国の金を軍事に大きく割いて、民の生活に影響が出ないはずがない。レティシア殿下との婚儀も、侵略で国力が削がれるより政略結婚をした方が費用対効果が高いという、ただそれだけのことだ。殿下、このような往来で滅多なことは。私が何を言っても体制には何の影響もないからな。それにレティシア殿下とで、まさか本気で私と結婚したいわけではあるまい。それはネアンのやつがな。レティシア殿下と王国は何か企みがあって、この腰入れで時間稼ぎをしているとわめいていた。急な日取りもネアンの意見を取り入れたものだ。仕立て屋はこの通りの先だ。もうすぐ着く。承知しました。素敵な品ですね。着いたぞ。お呼びくだされば手前が登場いたしましたのに。父上がこちらで採寸した方が良い仕事が期待できると申したのだ。もったいないお言葉です。ああ、そちらのお方が。ようこそおいでくださいました、レティシア王女殿下。いえ、はい。婚儀の日取りは伝えたな。届けたドレスをベースに5日後までに仕立ててもらいたい。無茶をおっしゃいますね。でも承知いたしました。今日から5日間帝都中の仕立て屋と上等な生地を総動員いたしますね。さあさあレティシア様、こちらへ採寸をさせてくださいな。おめでたい話は嬉しい限りですよ。ここだけの話ね、ベランジェ将軍が登用されてから帝国は一気に雰囲気が悪くなっちゃって。はあ、ベランジェ将軍とはあの角の奴ら。ビープスが現れてからこの国は突然王国やニルベスへの野心をあらわにし始めた。言いがかりのような理由をつけてな。かつてヘルガー配下病で母上が亡くなられたのは悲劇だが天命だ。国内には配下病の流行時に世良理術師を派遣しなかった王国を恨む者が多く、王国と戦う意志の原動力になっている。だが帝国が理術を軽んじ、理術師の育成を怠っていたツケとも言えるのではないか。そんな、くすぶる恨みにつけ込み続けたのがネアンたちであり、決定打を打ったのがビープスどもだ。あの流星の夜に現れた星の船を見て、父上は変わってしまわれた。星の船、あれさえ来なければ、きっと私たちはもっと違った形で出会っていたのだろうな。私は先に城に戻る。ゲラルト殿下、先にとは。少し城下を散歩でもして気晴らしをするとよい。夕刻までに城に戻れ。
今宵も晩餐会だ。それが終わればあとはもう結婚式まで自由はない。5日で婚礼のドレスなんて無茶だとお思いでしょ。ええ、少し。でも皇帝陛下もゲラルト坊ちゃんも本当にレティシア様を歓迎しておられるのですよ。なんせ今回のドレスは坊ちゃんのお母様タチアナ様の婚礼のご衣装を仕立て直すのですから。え、肺花病で亡くなられた皇妃殿下の。レティシア様にもいろいろとご事情がおありでしょうから、なさるべきことをなさってください。私はゲラルト坊ちゃんの花嫁さんを世界一美しい女性にするという仕事を全ういたします。どうかその日までお心健やかに。本当に誰もいませんよ。これってまさか逃げちゃいらんじゃ。今はゲラルト殿下を裏切ってはいけない気がします。それにあの方のお話をもっと聞いてみたい。少し散歩したらお城に戻りましょう。ゲラルト殿下本当に帰っちゃったんですね。きっと私たちを気遣ってくれたのだと思います。クロエさん、しばらく街を散策しましょうか。はい。不謹慎ですが知らない街の散策はワクワクします。結構歩きましたね。さすがにデートから出ちゃうのはまずいんじゃないですか。そうですね。逃げたと思われたらレイたちはもちろんゲラルト殿下にもご迷惑がかかりますね。そろそろ城に戻りましょうか。レティシア様、こちらにショップがありますよ。何か見ていきますか。武器を見たいのですが、さすがに嫁ぎに来て武器を買うのはダメよね。大丈夫じゃないですか。そうですか。なら少しだけ覗いていこうかしら。うちの店は元軍人の俺が選んだ一品しか並べてないぜ。さあ選んだ。俺の品揃えはお気に召したかな。また来てくれよ。いいお買い物ができました。レティシア様、お城に戻られますか。ええ、城内も散策してみようかしら。そうですね。敵地なので警戒も怠らないようにしないとですね。あまり歩き回りすぎるのもよくありませんね。西にある部屋に戻りましょう。他にやっておくことはなかったかしら。今日はもう休みましょう。今日までで何か不審なことはありましたか。厚遇されていることが一番不審です。それは一旦忘れましょう。先進惑星の技術がというのはどうでした。全員フェイズガン持ってるとか、城中をドローンやカメラで監視してるとかあるかと思ったんですけどね。何人かが例の火薬銃を持ってたくらいです。それも少なすぎるくらい。何もかもが最初のイメージと違いすぎます。でもそれでも帝国がバルダーの戦いや王都のクーデターを仕掛けてきたことは間違いない。レティシアさん、油断はしないようにしましょう。王国で頑張ってくれているみんなのためにも。そうですね。急に呼び出してすまない。城内の案内は不要だったか。いえ、いずれはどなたかにお願いしようと思っておりました。殿下自らのご案内
嬉しく思います。そうか、ならよかった。殿下自ら城内のご案内をいただけるなんて。すでに共に外を歩いた身だ。それに城内のことがわからないままでは友のクロエ殿が不便だろ。恐れ入ります。許可証を持つ国民はこのホールまでは自由に入れる。中には珍妙なものを騎士たちに売りつける行商人などもいるから注意が必要だ。ゲラルト殿下も買い物をされるのですか？小さい頃はよく無駄遣いをして父上に叱られたものだ。ゲラルト様、そちらが未来の皇太子妃様ですか？失礼のないようにしろ。妙なものを持ち込んではおらぬだろうな。もちろんですとも。いかがですか、皇太子妃殿下。オーシディアスにはない珍しいものをいろいろ取り揃えておりますよ。あの城を案内している最中なのだ。また後でな。驚いたか。レチシア殿下は市政の者と交わる機会が多かったと聞いたが。まさか自由に買い物をさせていただけるとは思っていなかったので。さあ次の場所へ案内しよう。承知いたしました。そこまでかしこまらなくてもよい。この城で私が一番好きな場所だ。かなり歩き回ったが疲れてはいないか？どこも興味深く拝見いたしました。楽しんでもらえたならば何よりだ。レティシア殿下には窮屈な思いをさせている。今日案内した場所であれば自由に出歩いてもらって構わない。今日はありがとうございました。またああ。不思議な方ですね。はい。帝国ってもっと怖い国かと思っていました。でも帝国の人だって平穏を望んでいるだけなんですよね。他にやっておくことはなかったかしら。今日はもう休みましょう。お父様、みんな。早まったことは考えない方が身のためよ。そこまで愚かではありませんよ。私を連れ戻しに来たのですか？ゲラルト殿下が散策を許可したことは聞いているわ。一昨日は逃げようと思えば逃げられたはずよね。なぜ私が逃げなければならないのです？これでも覚悟を決めてきているのです。それに私が逃げればクロエさんが大変なことになるでしょう。従者をかばう主とは妙なものね。あなた方の目的は一体何なのです？この星を支配したいのですか？ベグアルドの男からいろいろ学んだみたいだけど、その質問には答えられないわ。どのような経緯でデュマと一緒に行動しているのかわからないうちは話せることは何もない。でしたらしばらく一人にしていただけませんか？
仰せに従いたいところですが、夕食の支度ができております。お部屋にお戻りください。承知しました。美しゅうございますよ、レティシア様。タチアナ様のことを思い出してしまいました。母は母、レティシア殿下はレティシア殿下だ。まあまあ、私ったら失礼いたしました。でもぴったりでございますよ。ご苦労であった。レティシア様、本当に綺麗です。ありがとう。レティシア様、時間です。明日の婚礼の儀のために夜のうちにバルダーへ移動すると。承知しました。行きましょう。この良き日、ここに集う皆と共に歴史の目撃者となれることを嬉しく思う。この星を大きく二分した我らバイル帝国オーシリアス王国は過去を乗り越え一つになる。あれは何？スコピアム。ゲラルト・イル・バイル、レティシア・オーシリアス。今この時よりそなたらは新たな歴史の体現者としてこの星の頂点に君臨する。進みでよ。あれは危険です。皇帝陛下はあなたを危険な実験に巻き込もうとしている。だとしても他に選べる道もない。戴冠の時である。ほんの少しだけあなたと結婚するのも悪くはないかと思っていたのですけどね。自分の結婚式を誰かの好きにさせてしまうような方は愛せません。レティシア！レイ！撃て！
くぜ。この光景を私は決して忘れないわ。ああ、私の剣はありますか。そう言うと思ってな。持ってきてあるぜ。ありがとうございます。仲間たちが戦っている。行きましょう。いい度胸。レティ、なんで戻ってきた。昔からテオニーが行くところは面白いものがあるって相場が決まってるもの。皇帝は取り逃がした。さすがに多勢に無勢だ。ゲラルト殿下は羨ましいよ。あなたには命を懸けてあなたを守ろうとする仲間がそんなにもいるんだ。私には誰もいない。こんな情けない男は確かに君に愛される資格などありはしないな。寂しいことをおっしゃらないでくださいよ。皇帝陛下はすでに非難されました。殿下も早く放っておいてくれ。私はいじけないでくださいよ。いい年して。ロラ、あとは頼みました。分かったわ。でも帝都に戻ったらあれについて話を聞かせてもらうわよ。はいはい。あいつら揉めてるのか。見苦しいところを見せちゃいましたね。この星の文明レベルでこのような奇策を完成させたことは称えよ。だが皇帝陛下のご命令である。ネティシア王女の身柄は必ずもらい受ける。それはもはや叶いません。ここからがどちらかが滅びるまで続く本当の戦いです。ならばこちらも容赦はしません。死んでさえいなければどうとでもなるのですから。まだまだいけますよね。倒れるわけにはいかんのだ。これってまだまだいけますよね。まだまだいけますよね。どんな頼んだぞ。ここで頑張らなきゃ。どの程度ですか。勝つのなさい。すでに体制は決した。帝国軍は敗走を始めている。沖合の軍艦も風河隊の空襲でほとんどが撤退した。我らの勝利だ。ミダス、そなたと風河に戦いを強いたことすまなかった。もう良いのではないか。話は帰ってからだ。
ゆっくりと語り合おうぞ。その者らがビーブスか。アベラルド、手を捕らえよ。聞かねばならぬことが多くありそうだ。まだだ。銀河連邦所属、マリエル・エル・ケニー中尉です。惑星ビープス宇宙軍将校2名、未開惑星保護条約違反で拘束します。その声、味方なのか。あいつは俺たちの船を落としたアストリアの乗組員だ。何？ビープスの連中を始末して証拠を隠そうって魂胆か。違います。我々はレイモンドさん、後ろ。ネイアン、もう体勢は決した。投降せよ。冗談をおっしゃらないでくださいよ、陛下。まだ何も終わっちゃいない。バルダーはお返ししましょう。こんな城塞一つ大した意味はない。まだ状況はひっくり返せる。テオ、貴様があの時裏切りさえしなければ、貴様ら親子には帝国の下で繁栄する権利が与えられていたんだぞ。そんなことになるなら、あの時死んだ方がマシだったさ。なら今死ね。に低下、医療ポットでなければこれは。お父様、目を開けてください。お父様、俺は国を裏切ったことを償えてないんだぞ。帰って話すって言ったばかりだろうが。おい、すまん、みんな、すまん。医療班に連絡を取れ。え？お前の乗ってきた船がこの様子を見ているはずだ。あの男を医療ポットに収容しろ。そんなの明確な未開惑星保護。連邦の科学力が未開惑星の王を殺そうとしているんだぞ。うちのアンドロイドはこの状況を全て記録している。ここで見殺しにしてみろ。どれだけかかっても銀河連邦をガタガタにしてやる。分かりました。マリエルより秋月、応答を、休館を一人医療ポットに収容してください。私のすぐ近くに倒れているご老人です。安心しろ、レティシア。陛下はきっと助かる。本当ですか？ああ、みんな陛下を助けてくれる恩人を紹介するぜ。銀河連邦きっての名家の一員で、未開惑星保護条約違反の常連、ケニー一族のマリエル中尉だ。いろいろ聞きたいことがある。丁重に扱ってくれよ。
わかりました。転送してください。お父様。レティシア。よかった、よかった。本当にもう大丈夫なんですか？大丈夫ですよ。もう心配はいりません。ああ、自分の体のことだ。よくわかる。まるで全身が現れたように気分が良い。ロンベルト、わしも見たぞ。星の世界の一端を。ああ。もしあれが敵であったとすれば、わしはお前よりもずっと早く臆病風に吹かれておっただろう。兄上、あの不思議な装置の中でわしを救うことはそなたらの世界の法に反するとそなたの部下から聞いた。先に帰国の法を犯したのは我々銀河連邦の軍人です。あの場所、星の世界を飛ぶ船であるとか、ぜひ一度あの船の中を見てみたいものだ。どうかご容赦を、陛下。今はお休みください。ああ、レティシア、ベルトランド、後のことは少し任せる。少し休む。は。お父様、でも親父が心配なら俺がついていよう。ミダス様、積もる話もある。それに今後の話もな。はい、よろしくお願いいたします。うん。それじゃあこっちも積もる話といこうか。はい、それでは一度私の船に転送収容を。ベルトランドさん、どっかじっくり話せるとこ貸してくれないか。ですがそれではこの星の方に事情を聞かれることに。ケニー一族が今さら細かい条約違反でガタガタ言うな。お前は俺たちに何か言える立場じゃないってことを忘れたか。わかりました。マリエルより秋月、少しレイモンドさんや現地の方と話します。ええ、分かってます。ですがどうかそのまま。お待たせしました。行きましょう。会議室へ参りましょう。はい、お願いします。親父の体は俺が見ておく。お前は席を外しておけ。さすがに国王を相手に取っ組み合いにはならないだろうが、一応私が見張っておこう。一応な。レティシア、心配をかけたな。わしはもう大丈夫だ。話があるならしてきなさい。レティシア様、陛下がご無事で誠にようございましたね。レティシア殿下、兄上がご無事で本当によかった。レティシア殿下。レティ、いいのか陛下の元を離れて。ノイ、